山田電機とイオンが一緒になっている建物でした。建物っていうか施設ね。でその前にもなんかイオンスタイル狭山なんとかってのがあって、こっちかなと思って戻っちゃったんですけど、そっちじゃありませんでした。こっちでした。この通り16号らしいんですけど、その通りにイオンが2つもあるっていうね。ソヨラになったのかな。一個はなんか駐車場の通り入れないし、ええとか言いながらやってました。で、目的地まで17キロということで。いやー、暑いわ。34度。昨日こんな暑かったっけ？って思っちゃいますね。まあ昨日ここにはいないんでね、わかんないですけど。いいのかな？多分いい。あ、入る。右に曲がります。しかない感じがして、えって思ったら違いました、やっぱり。で、次の信号を右に曲がって、あんだよ。ただそこやってたかな、なんか工事してたよ、半分。まっすぐ行くと八王子入間、右に行くと反応狭山日高インターチェンジ、左に行くと所沢狭山市街地262。ほうほう、ここが分岐点なんだね。左が50、右が262。日高市のペイペイキャンペーンもすぐ終わってたけどさ、あれガソリンが対象だかららしいですね。みんな入れるガソリンだけのためにペイペイ使ってんじゃねえのね。あんまり加盟店がね大手なかったはずなんで。とまあいろんな話を します。寝ないように、寝ないですけど。次の信号を左方向ついていけばいいのかな。ここから道が綺麗だね。同じ狭山市でも違う。まあ、うちはここそこだけでした。あ、高倉町コーヒーしゃぶしゃぶ温野菜曲が入りましたね。行ったことないけど、この前初めてしゃぶ業行った。ワッフルを食べ忘れました。ワッフルなんてあったんだね。全然見えなかったし、ランチだったんで結構時間が短かったんですよね。ダイソーです。いや、田舎ならではの道って感じがするね。道だし街並み、こういうの嫌いじゃないよ。でも田園風景が一回もまだ当たってないですね。
酒、牛角、酒、何、何屋さん、マスダ屋、格安みたいなとこですかね。お米量り売り、量り売り焼酎、これバス停か、右側、前詰まってますね。ツタヤが見える、パシオスかな、あれメガネ市場の看板、ヤオコ杉薬局、そうだ、私が行くところもヤオコに入ってるお店なんですけど、ここじゃないっすね。もう着いたかって思ったんなわけないじゃんってね、15キロあんのに。もう着いたらすげえよ私どんだけてかすごくないよね、確実にスピード違反してる。ツタヤ右側にもなんか見える、ディーラーとか車屋さんか。やっぱね、あ、バーミヤンがある、行きませんけど、ファミマバーミヤン、あのね、静かを求めんならやっぱり車中泊がね、自分の空間なんで一番なんですけど、この暑さは無理じゃん、絶対死んじゃうじゃん。それがね、だから、あの、過ごしやすい季節は絶対車中泊ですね、もう、あの、車があれば。車がなくてもカーシェアという点もありますけどね。でも最近カーシェア値上がりしてるから、なあ。およそ700メートル先、根岸は右方向です。あ、セイムス。セブン、西松屋行きませんけど、あ、わかんない。スキヤ。セイムスのカード忘れちゃいました、なんで今回行きません、あるんだけどね。20倍とか書いてある、 20% アプリ、カラオケ、ビッグエコー、コインランドリーが見えてなりますね。ネッツトヨタ、何変わった、あ、ルート変わった、およそ300メートル先、根岸の右方向です。あ、もしかして、あ、でもないです、右方向です、1キロ先、右方向、およそ2キロ先、渋滞があります。渋滞来ました、渋滞がないのがやっぱり夜だよね、こういうのがないのがやっぱり夜よ。富士屋が見えます、イエローハット、なんだっけ、リンガーハット、イエローハット、ピザハット、3社でなんかイベントやったみたいな、キャンペーン。これを待つのにどっちかってことよね。あー、ここにもあるじゃん、さっきあったんだよね、キヌタシカの看板。ここ狭山ですよ、埼玉ですよ、西八王子駅前の宣伝をしてる。うわ、山に突っ込んでくな、これは夜通れないやつ、通れるけど怖いやつね。キヌタシカはほんとどこでもあるよね。一つが横浜のララポートがあるカモイ、どっちがどっちだかわかんないですけど、兄か弟か知りませんが、でもう一つが西八王子でやってると、対抗して看板バンバン出してね。どっかのなくなった記憶がありますけどね、前まであったのに。およそ300メートル先、斜め左方向です。坂道だなこれ、地味に行きますね、なんか進みが遅いな。斜め左方向、坂、日高市街地坂戸で、また右側が日高って書いてある。右前は何もないみたいです。で、これか。斜め左方向です。ついていきましょう。カチカチ見える。カチカチ見える。ウィンカーいらないのかな。およそ5キロ先、右方向です。映画
高速ですね。高速くぐります。また赤だよ。信号多いな。あ、狭山日高インターってそこのことか。あ、暑いよ。いや、エアコン入れてますよ、さすがに。昨日も夜頑張りましたけど、ちょっと無理でしたね。湿気がやばかった、20何度で、ちょっと言うけど。日高インターチェンジ西の交差点でした。え、右折レアンのここ全然ないじゃん。次の交差点越えたら飯能市。やっぱりなって私は思いましたね。細い、道が細い。すごいなんか綺麗な場所。あれだね、物流のソシラ的なやつ。テナント募集って書いてあった。ブルーベリー畑が増えてきましたね。狭山茶、狭山来ましたけど買いません。今日は狭山に来たわけじゃないので、目的地が近いけどね、売ってたら買います。セブン、落花生。落花生狭山茶売っているお店なんですね。直売所、これ夜通ったらやばいだろうな。ここ昼間だから見れる光景ですね。見れるっていうか通れる。電気ないじゃん上、自分の明かりだけだよこれ。来たから全然暗くなかったですね。夜ゴルフクラブかな、左側。
ピアスクル。これも物流の倉庫でしょうね。でかいな。倉庫系のバイトここまで来んの大変じゃん。ここから日高市に入ります。右側なんか工事してるしさ、すごいな。工業団地にするのかな、ここ。工業団地でいいんですかね。右側これイオンモール作れるよ。 GLP はね、あのザマのイオン、ザマのイオンのね近くにあったはずなんで、それで真似してここイオンモール日高とか使ってるじゃないですか。イオンモール作ったらみんな来るでしょ。でも潰れたイオンモールってあるらしいですね。名古屋だっけ、あったはず。行ったことはないんですけど、なんか近くにララポードとか、あといろんな、なんだっけ、あといろいろできてイオンに人が来なくなっちゃったからみたいなことは言ってたような気がします。線だけは綺麗だね。およそ700m 先、刈谷川右方向、あと8km。日高でもありません。行きたいのは日高でもありません。その先です。駒川団地、東急駒川。あ、すごい住宅、ここも いつの間にか右側に家があります、たくさん。でもこちらからは入れない。そして線路をくぐります。これは八高線かなでしょうね。およそ 300m 先、上加山を右方向です。上加山、ゴルフクラブ。山近いね。で次曲がるのか。まもなく右方向です。右が反応、左が小川。小川町ってあるんだよね。そうそうそう、東急線のね、あれでしょ、あの行き先、東武東上線の折り返して相鉄に行っちゃうっていう可能性もね出てきましたから、もう複雑路線ですよ。ちょっとなんですまあいいや。なんかいきなり暗くなったよう、ね、な気がする。分譲中、右側分譲中です。聞いてなかった、なんて言ったんだろう。大きな声で叫んでる場合じゃないんですよ。アルゾーランドリー、コインランドリー。うわ、なんかめっちゃ並んでるし。そして縦の信号がね、補助か。駒川駅の近く通ります。木が多分見えないし。ロンさん、阪神銀行だよね。銀行ではなさそう。いや、飯能信用金庫なんてあるの、阪神。めっちゃ地元の銀行だよね。こんな市町村ごとにあるの銀行って。作ればある。しかもここ反応じゃないしね。日高市です。で、この交差点を右に行くと駒川駅があります。魚民がありますね。駒川駅の交差点です。駒川駅前接骨院。あ、見えた見えた見えた。あのオブジェが見えた。さて、いきなり暗くなりました。しかし気温は下がらず、太陽が出てないだけマシかもしれません。
横曲がってどこ行くのこの人たち。お家？特に線路を越えられそうな道はありませんでした。駒ヶ谷駅から高崎駅まではあれなんだよね、自転車でいいんだっけ、機動車よくわかんないんだけど。四本木の交差点です。曲がらないんだ、左足とか曲がると思って。カニ屋、カニ屋さんかと思ったらお菓子屋さんみたいです。展示場ログハウス、届きそうで届かない八高線の線路です。近づきそうで近づかない、見えないだろう、ギリギリ見えました。さあ並走している間に電車は来るのでしょうか。板橋の板に仏でミニストップがあります。ここ右に行くと線路を越えますね。踏切か、上々うどん、上上うどん、今は今なら通れば、電車通れば見える、電車じゃない汽車列車。ポンタがいる。まっすぐな道はやばいですよ。気持ちがいいんだけれども、ちょっとね、やばい。アジアグループ、さっきも見たの。え？なんか新しい道になったよね。で、並走がまだか。車のナビにはない地図が、地図だね、道が出てきました。今新しい道ができてました。近づきそうで近づかない、八高線も下の方通ってるのかな、見えないです。しまえば、ね、新しいところに来れるのはいいですね。あと4キロです。八高線はちょっと遠くなってしまいました。さすがにこの高崎熊川はそんなにもう1時間に1本もないでしょ。小玉止まりとかあったよね、高崎から。逆もあんのか。だからそんなに遭遇する確率が低いと。そしてもう別れてしまいました。しかし今日の目的地は八高線も近いところなので、いずれ合流するのではないでしょうか。合流、再び会う。そしてまた山道になってきました。そば天ぷら、どんだけ登んだよこれ。赤です、信号です、久しぶりの信号です。曲がるの？曲がらない。
道がありますね。つながった。行けそうです。行きませんけど。そしてここから諸山町に入ります。今日の目的地は諸山町でした。ペイペイキャンプやっているということでやってまいりましたよ。懲りずに来たよ。で、右側が埼玉医大日高キャンパスだそうです。大体かよね、ここまで。みんな車通勤、通学なのかな。遠すぎって。さあ。わあ、でも車多いね。私は何もないですけれども、本当に何かあるのかと探したらいろいろあるんですね。意外ともちろん人が住んでるわけですからありますよね。生活できませんからね。うわ、走ってるよ。あ、ローソン見えた。ローソンは今日いかな。八甲線はもろという駅で、東武線が走ってるんですね。東武尾瀬線でしたっけ。それが東もろ、もろ山町だけれども、もろ山町だけれども、もろ、もろという駅だそうです。もろ山町中長瀬というところに行きます。まあ、降りることはないでしょう。およそ700m先、ごめんなさい、ないでしょうとか言い切っちゃったんですけど、すいません。住宅がすごいね。やっぱね、こういうペイペイキャンペーン、今ガソリンが高いんでね、みんなガソリン入れに行くみたいですね。まあ、私もその一人なんですけど、ここまでガソリンかけてガソリンを入れに来るってのはおかしい話なんですが、まあまあまあ、旅行ついでにということで。コメリー、次の信号は右方向です。その先 600m で左方向です。で、何やラーメン屋さんがね、あるんですよ。使えるペイペイ使えるラーメン屋さんが二つあって。やばい。こんな細い道、マジで怖い。およそ 300m 先、左方向です。次の信号は左方向です。時間を優先しよう。あ、杉薬局。薬局はあんまり安い。まもなく左方向です。あったあった。でも狭いって、怖いってこれ。実際の交通規制、ヤオコありましたけど、その先目的地周辺です。左方向
です。どれ？どっから入んの？ここか。どれ？ここか。細っ！いやー怖い怖い怖い。本当にあんのこれ？店。店じゃない、駐車場。